はい。いや、大丈夫ですよ。トントンやってれば。来た。ほら。食ったっすよ。体温でええ。食った。ええ。そうですね。いいですか、じゃあ。今ちょっとね。お、やった。で、持ってきます？これが山盛りだ。イワナです。あ、今だね。みんな行ってんだろうね。5年ぐらい行ってんだろうね。どう食べるの？あら、ガブッと。背中から背中。あれ、うまそう。誰釣ったんですか、それ。おお。